はい、皆様おはこんこん、どうもソウスケです。プロ野球スピッツ2015、柳田悠岐侍道パート21かな、やっていきたいと思います。でね、今回から日本シリーズということになっております。んで、そうですね、こういう感じ見ていただけたらわかるんですけど、リーグ優勝同士、それもクライマックスシリーズファイナルステージ3連勝同士の戦いです。まあ、ほぼね互角なんじゃないかな。まあ、打線ではソフトバンク、ピッチャー陣では広島といった感じになるんじゃないかなと思いますけど、頑張っていきたいと思います。でね、今回は3試合取っていきたいと思います。ここでね、3連勝しようが3連敗しようが次回の動画はあるということなので、うん、頑張ってやっていきたいと思います。いや、今日も活躍してね、日本シリーズであれば大暴れしたいと思います。ピッチャーマイケンでしょうね、ほぼほぼ。そうですね、こっちもちょっと調子優勢かな。うん、頑張ってもらいましょう。それではやっていきます。よーし。いや、本当にね、ここ1年間やってきて、動画数もちょっと増やさせてやらしてはもらいましたね。バッター操作であれば、だいたいパート18ぐらいで収まるんですけど、今回は22個になるかな、動画がね。結構長いスパンでやらせてもらったんですけど、お付き合いいただいてる方、本当ありがとうございます。ちょっとね、ギータ企画終わってしまうのは寂しいですけど、まあ、リクエストされてる選手いっぱいいますし、うん、楽しくやっていけたらなと思っております。いや、ちょっとマイケンに1点はしんどいんじゃないのかな。ちょっとやっちゃったね、セッツ。いや、大隣やったかな。あれ、セッツだったっけ、みたいな。忘れちゃった。ちょっと難易度も解きましょうか、せっかくですしね。多分スピリッツじゃないかな。そうですよね、97のスピリッツですね、相変わらず。さあ、97で収まったね。たまに99になったりしたけど、まあ、ほぼほぼ93ぐらいから97ぐらいやったかな。うろちょろしてたんじゃないかなと思います。入らんか、超えるか。うわ、うわー、シーズンの最初にファインプレーはちょっとしんどいな。それもなんか来ました。うん、もうここはやるしかないでしょう。4番が仕事しないとチーム勝てないですからね。うん、さあ打つよ。ピンチは丸でも打たれ強さはなし。対左バッターかな、あれもなしで、なんだろう、あれ緩いって書いてるのは何なんだろう。だからね、援護罰か、多分援護です。緩いじゃないね、援護ね。あれ緩いってどんなやったっけ。まあいいや。うわ、シュートじゃなかったのか今。まあ、最低限中の最低限はやったかな。吉村に任せましょう。ここで1点とか返しとかないとしんどいんじゃないかな。はい、マイケンすごいね、しっかり抑えてる感じが。ピンチだろうがなんだろうがね、やばかったのにな。くそ、すごいね、なんか投げっぷりがいいね、やっぱりマイケンさすがですね。そのスロースライダーはダメだね。うん、何を狙うんだろうこういう時皆さん何を狙いますか。だからスライダー狙って打てる気しないんだよね。打てた、よし、受けたよ、つないだよ。でも3番ですね、かっこいい。よしよし、さっきやれよって話ですけどね。ちょっと見ましょうか、せっかくの日本シリーズです。いや、ホームランとか打ってほしいけどな。そうですよね。おっ、おっ、来た。いや、これ帰れるよ、これ帰れる、帰れ、帰るぞ。よし、いや、これで一挙に分からなくなったんじゃないかな。吉村いいね、素晴らしいです。うん、まさかダメだったか。試合が壊れてしまうと3点差。うーん、まだ分からないけど、ちょっとこの回ですね。うん、この回ギータが出れれば変わってくるんじゃないかな。最終回1億円、よし、これは抜けるでしょう。あー、ランナー出たよ。これちょっと分からない雰囲気にならさせれたんじゃないかな。ふうふう、まあ、ここは任せましょう。いや、楽しいね、日本シリーズ。うん、お、いいよいいよ、いい流れ。よし、いけいけ、細川いけ。
よし、もう一回、塚田。素晴らしい。さて、あと一ワンアウト。わかったよ。ギータ役に立ったんじゃない？ソフトバンク強い。もうソフトバンクの強さを物語ってますよね、完全に。まあ、何やかやマルチアームでしたし。そうですね、1打席目もいい当たりでしたし。まあ、ぼちぼちのスタートなんじゃないかな。まあ、8回の2塁打が、いい感じなんじゃないかなと思います。OK。まあ、こうスタートと言えるかな、ギリギリね。そうですね。まあ、本当に8回に大きい当たりが打ててよかったんじゃないかなと思います。あ、どうも。それでね、2戦目やっていきたいと思います。ピッチャー、黒田かな？誰でしょう？ジョンソンか。そうだね。まあ、いいピッチャーですけど、頑張ってやっていきたいと思います。オーダーはこんな感じです。いやー、前剣からね、1勝目を挙げれたっていうのは大きいんじゃないかな。でも大体次は大瀬良でしょ？で、4戦目に黒田が出てくるから、多分4戦目は落とすと思うんですよね。だから、正直この試合、武田翔太ですし、勝っときたいかなと思います。ここで敗れると結構広島に傾くんじゃないかな。これ勝っておけば、ここに広島に勝ちを渡さなければ、流れはこっちに。来た。来たよ。流れを引き寄せましょう。さあ、そして打席には柳田が入っています。よし。観客も食いつくように見てくれてるからね。うわ、双子いる。あの、おじさん。なるほど、そうですね。よし、打つよ。初球は何で来るか。やべ、今のボールが消えた。低めしか見てなかったね。よーし。最低でも犠牲という場面ですね。オッケー。なんか進行やってゆっくりボール見るのもいいね。最悪だぜ。まあ最低限というか1点返ったというか。くだらねえ。甘かったのをちょっと早とちして上から叩きすぎたね。でもいいよ、今のところは勝ってる。よし、ノーアウトですし、何言ってか分からない。前の試合の8回みたいになんとか打ちましょう。いや、さっきのチェンジアップはもったいないね。ほんと天が組めた恵みみたいな感じだったんですけど。ボールか、ギリ入ってるのか。よしよし、 OK。 フォアボールでも全然いいよ、盗塁するから。辛いね。細かく曲げてきすぎだよ、ほんと。これストレート来たら打てなさそう。 OK。 ふぅ、選んだよ。さあ、4番が走るチームっていうのはかっこいいんじゃないかな。あぶね。慎重に行こう。あ、ラッキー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 。なんで走らんねん。セーフじゃない？よし。よしよし。普通に関西弁が出たね。ダメだ、今のは。実況向きの声じゃなかったと思います。まあ、僕自体が実況向きの声かどうかは、わかんないところですけど。よし。さあ、3回目。どうなるかな。ホームランでも打てたらいいんですけどね。ヒットでランナーを一塁に置いています。ちょっとこうやって細かく曲げてくるピッチャーはちょっと苦手かな。そしてカープがジョンソン、この2人の投げ合いとなっています。結構勝負を避けられてる感じが。それともしっかり見逃せてるのかな。そう思いましょう。さあ、バッターは何を待っている。よし。入りはしないか。でも超えるんじゃないかな。うわ、惜しい。イデホかな。足を押せ。三塁行けたよ、多分あれ。帰ってくれたらいい。林がライン、ね、ランナーです。ホームまで行ってくれてたら。うわ、点入らんか、あれで。うわ、厳しい。さっきの点入らんかったのは、ここに来て、ものを言ってますね。さあ、打とう。先ほどの打席でライトへのツーベースヒットを放っています。今のホームランであってほしかったな。ホークス1点ビハインドで迎える7回の攻撃です。なんか打てそうな気がするのは僕だけでしょうか。先頭バッターとしてのやりましたね。バッチ、オッケー。お、やばいやばい。進行設定でここでね、盗塁しないと。1点差なんで、さっきみたいに誘い出されることはしないでおきましょう。なんとか今回もね、逆転のソフトバンクで勝
勝っていきたいと思います。ヒットでランナーを一塁に置いています。牽制はしてこないか。初球手を出してきません。2球目外されそうやな。外さないか。気をつけたいですね。そうですね。よし、これはセーフでしょう。キャッチャー送球して、セーフ、オールイン成功。バッテリーの警戒をかいくぐって、じゃここは見ましょうか。こんなチャンスないでしょうし。うお、OK、ナイバーチ。吉村すげえ。ナイバーチ、いいよ。さあ、このランナーを返してくれればわからないね。素晴らしい内川、さすがですね。抑えろ、しっかり抑えろ。よしよ。さあ、ここでダメ押しの一撃でしょう。間違いなくね。ここで3、ここ2連勝か。これ勝ってね、2連勝してたらだいぶでかいね。今井ってそんなすごいスライダー持ってたっけ。素晴らしいですね。お、帰ってくる。うわ、ここはギータに託すみたいな。ギリギリ帰ってこれないか。まあ、あれじゃね、フライを打たないといけないですね。そうですね。ここでコントロールミスが出ました。デッドボール。ヤンチーですね、あれは。吉村が入っています。さあ、チャンスが続きます。走りたいな。マジで惜しいな。左に切れます。オッケー。走ってきた。アイザーそんな肩良くない。へい、素晴らしい。ギータ結構日本シリーズでも走れてるんじゃないかな。まあ、さっきは誘い出されましたけど、新井さんのおかげで。吉村すげえ、本当に主軸の活躍。吉村のことバカにしてましたけど、バカにできませんね、これで。あと工藤監督の読み、素晴らしいと思います。いや、今日も結局ね、7回表まではやばかったですけど、終わってみれば大差で勝利ということで。強いね、ソフトバンク。まあ、7回2戦連続のマルチ安打。まあ、あのワンアウト三塁でのデッドボールはちょっと悲しかったですけど、まあ良かったんじゃないかな。ということで3戦目もやっていきたいと思います。きっと大瀬良だと思うんでね。ちょっと黒田選手はね、僕は本当に苦手ですね。あんまり打てた試しがないと思うんで、なんとかこの大瀬良選手で打ちたいね。うん、できればもう4連勝で終わってしまいたいところあるんですけど、どうなるかな。さあ、ここは一旦休憩しましょう。休憩してね、調子が落ちたらテンション下がるんですけど。お、落ちなかったね。ミート1つぐらい上げれないかな。上げれないね。あ、スピリッツが足らないんだ。もうそんな領域に達しているんですね。ということで、第3戦目やっていきたいと思います。うわぁ、黒田選手か。なかなかしんどいな。黒田選手でね、企画やってって言われたんですけど、一番最初の方にね、番外編として黒田選手やってるんですよね。だから2個やるのはどうなのかなと思うので、ちょっとご勘弁していただきたいかな。一応やってるっていう設定なので、僕的には。また機会があればやりたいかなと。思います。もうリクエスト自体もね、どうだろう、20、30選手溜まってるので、そんな言い過ぎかな。いや、でもそれぐらい溜まってるんじゃないかなと思います。見返してみないと分からないですけど。だいぶね、溜まっちゃってるので、それを消化した後に、もしね、その後リクエストが来なければ、やっていくかもしれないので、首を長く、違う間違えた。気長にね、お待ちいただいたらなと思います。トーテル打つよ。抜けろ。抜けないか。それも ね、広島に来て初戦に黒田は、黒田選手を上げてくる感じ、なんか広島分かってるなって感じ。うわ、いや、分かんないよまだ。でも7アンダーちょっと打たれすぎだね。今日の先発誰だろう、見とけよって話なんですけど、これホームランと分かんないよ本当にね。さあ、打ちました。お、これある。全然あった。よし。ピンチになりました。ツーアウトですけど。ツーアウト二塁一塁。なんとかやってほしい。あ、え、まさかの日本シリーズでコールドとかある？ 5 回コールドとか。さあ、ここは吉村に期待しましょう。なるほど、そうですね。ダメだったか。来ましたね、4番のお仕事。いやー、ここで一発でかいの打てたりしたら分かんないよ試合。よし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 。球威のないスローカーブとか来ないかな。無理かな。よし、
お願いやからランナー飛び出したりしないでね。打つから、うん、大きいの打つから。あら、勝負されてないね。それはちょっとお呼びじゃないな。このボールは外れて託します。素晴らしい。打ちか、打ちか。素晴らしい、追いついたよ。よしよしよ、ソフトバンクやべえ。強すぎ。ヤギータのフォアボール聞いたんですかね、少しはね。さあ疲れてるよ、40歳黒田。41歳やったっけ、39歳だったっけ。でももう年配ですよ、年配って失礼ですけど。うわ、上がりすぎか。やっぱり内側のボールをホームランにするのか、外側のストレート、まあ、アウトローのストレートをホームランにするっていうのはね、ベストピッチャーとだいぶ大変だね、こうやって考えると。やっぱりよし、ここでダメ落ちでしょ。もう 1,2 点あればサバテやってくれるんじゃないかなと思うので、ここで打ちましょう、絶対ね。打てばよかったな、ボールやと思っちゃったな。よし、カーブ持ちか。いいよ、もう1球来てほしい、甘いところね。抜けろ、よし、帰ってこい、帰ってこんか、帰ってこんか。今最低限したよ、吉村に託しましょう。やってくれると嬉しいな。あ、松田か、今日は吉村出てないのか。松田素晴らしい。よしよ、サバってすごいね、本当にフル回転ですけどしっかり抑えてくれてますね。で3連勝、まあ、全ての試合でマルチ安打ということで、まあ悪くないんじゃないか。だって全ての、ね、日本シリーズマルチ安打してたらね、全部4割出す2安打ぐらいと考えたら5割打ってるわけですから、暴れてるよね、なかなか暴れてると思います。まあちょっと大きい当たりがないので寂しいところはありますけど、まあ、伊達もちょいちょい稼いでますし、いいんじゃないかな。よし、あ、今日節だったんだ。よしってことでね、今回はこれで終了したいと思います。まあ、3連勝してるのでね、次やって勝ったりしたらいいんでしょうけど、まあ、長引くの長引くのでちょっと見てる皆さんも大変やと思うので、次回最終回やっていきたいと思います。そうですね、もうあとはホームランかな、うん、ここまで53本打ってきたわけですから、日本シリーズで1本ぐらいしたいかなと思います。それではご視聴ありがとうございました。また次回も見ていただけたらと思います。次回は最終回楽しみにしていただけたらと思います。それではソウスケでした。さようなら。